岩永姫、真の豊かさを持つ神様。岩永姫といえば絶世の美女、木花咲夜姫の姉妹で、ニニギノミコトに一緒に嫁がせたが女神。しかし容姿が醜かったために一人返される。木花咲夜姫は桜のように華やかだが、桜のように咲き、桜のように散る。その命は短命で限りあるもの。岩永姫の容姿は醜いが、その命は岩のように長く栄える。ニニギノミコトは容姿だけに気を取られ、岩永姫の本質を見抜くことはできなかった。岩永姫の父である大山積のもとへ返してしまったのである。そのことで私たちの命は限りあるものになり、人類の寿命ができたと言われている。若い頃は周りの目が気になり、見た目や立ち振る舞いなど自己主張をしたがるもの。また若者は自己主張するものに気を奪われ憧れやすい。だから周りのことを考えすぎたり、穏やかなままだと自己主張する者だけが得をし、周りを生かせば生かすほど損をしてしまう。しかし年を重ねるごとに周りとの協調性や人を生かすことのできる者のところへ人は集まるようになる。見た目の美しさは年を重ねるたびに劣化するもの。しかし心の美しさは年を重ねるたびに豊かになる。その豊かさは表情に現れる。決して人にちやほやされるわけではないが、その人の生き様や言葉に救われる人がたくさん出てくる。つまりその豊かさは岩のように死ぬまで衰えることはないのだ。その意志を子供たちが見習い、岩に苔が生えるように永遠と栄えた。君が世にある苔のむすまでとはそのようなことなのである。人は若い頃だけではない。また表面だけの美しさだけでもない。人生を豊かにするものは内面の美しさである。その美しさが社会を作り、平和な世の中を作る。父のもとへ返された岩永姫は心乱すことはなかった。もし損をしたと感じても自分を信じ、善に心を止める。苔が生えるまではその時を有するのかもしれない。